落ちた。うわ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 。だからここに当たらんければいいけど。さっきドーンって言ったのにこれが取れた音だよ。あ、じゃろな。うん、それがガタンで今も音がしたのよ。でみたいなのが公園な感じ。こっちにさ倒れて窓が割れんければいいけど。うわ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 。そうで。うわうわ。ちょっと危ない。お。棒がな。うん？これなんかがな。これはもう板が飛ぶかも。上で。こう上をさ補強しよったのがもう全部だかも。ガラス終わらんけどいいかな。倒れそう。もうこれもほら板壁が取れた。素材が良くなってきた。うわ。ねえここ閉めとくわ閉めとくわ。